おはようございます。タクプロ今日は何やるんですか？今日はですね、 400m を3本を、5セットなので 400m 合計で15本やります。で、1セット目だけ、1本目2本目を72秒、いや3分ペースですね、3分ペース、72でいって、3本目を70秒でいって、2セット目からは70、70、68でいきたいと思います。で、1本1本の間は、1分休憩していきます。で、3本終わって次のセットに行くセット間は、3分ぐらい休憩を取って、しっかり1本ずつやっていきたいと思います。まあ、今日の練習は、14分30秒の目標に向けた、アプローチのトレーニングなので、ちょっとスピード強化を目的にやっていきたいと思います。まあ、今日ちょっと暑さが少し楽なので、まあ、集中してやっていきたいと思います。では頑張っていきます。
とりあえず1セット目は、まあ、様子見で行ったんですけど、若干体が重いですね。まあ、でもここがちょっと動いたんで、予定通り、次からは70、70、68で行きたいと思います。ゴールです。Thank you.
ょっと2セット目3セット目が設定よりも早かったんで、次ちょっと落ち着いてやって、まあ、きっちり5分5本やりきりたいと思います。やっぱなんかちょっと若干疲労が残ってて動きがバタついてしまってるので、まあ、そこうまく無理やり持っていかないように上手に追い込みたいと思います。あと2セット頑張ります。体が重くてギリギリなんで、まあ、72ぐらいを死守して無理やり追わないようにしたいと思います。まあ、それでも結構ギリギリで、まあ、感覚的には72ぐらいですけど、なんかきつさをこらえてる感じは、まあ、5000m の後半のような感覚に近いので、まあ、きつさが似てるということで、このままちょっと設定落として72ぐらいでいきたいと思います。
行ってきます。あーきついぞいい練習になったかなと思います。いやきつい、まあ、走っててもきついんですけど、やっぱ終わるとやりきった方が気持ちいいので、やりきってよかったなと思います。
かった理由って何ですか、体を。いや、あの前回の練習で1万2000の時に前にあの苦しくいたんで、そのリズムでなんか上手に走れて思ったよりもいけたんですけど、やっぱり体がクリシ君のおかげで、悪い意味で動きすぎちゃって、で上げた結果中3日で疲労が抜けなかったっていう、そんな感じかなと思います。なので、まあ結果トータルで今日途中であの投げ出さずやりきれたんで、まあトータルで良かったかなと思います。あとはケアしっかりやって次に備えたいと思います。では。